どうも皆さんこんにちは、ノーワンです。ということで今日は呪いの王になっていきたいと思います。1分ごとにいろいろな呪いがかかってしまうゲームで、全ての呪いをミニアドした最強の呪いの王を目指すカースランダマイザーというゲームで遊んでいきたいと思います。俺が呪いから生き残れるように高評価とチャンネル登録もよろしく。ということで皆さんこんにちは。すでに呪いがかかりました。急に危険な呪い、家なしということで、俺は家がなくなるっていう呪いにまずはかかりました。ということでこのゲームはですね、皆さんどんどん自分の体にね呪いがかかっていくんですけど、その呪いをすべて身に宿し、どれだけ長い間生きていけるかというゲームですね。ここに45秒とか書いてるのが、これ生き残った秒数やね。でこの上のやつ、家なしってやつが、まあ、呪いの種類やね。新しい呪い来ました。危険な呪い、トランポリンが使えません。トランポリンジャンプすると全滅。ちょっと一回やってみる、どんな風になるのか。こういうトランポリンに乗ると俺が死んじゃう。こういうことらしい。トランポリンは使えないという呪いを破りました。これであなたは全滅しますと。ということでね、こんな感じでいろんな呪い、なんかすごいな。すごい呪いがいろいろかかってるやつもいろいろいるんですが、こんな感じでね、全員呪いにかかってるんで、この子とかやばいよ。5000秒ぐらい生き残ってる。しかもめちゃくちゃ、この子すごい呪いの王みたいになってるぞ。よし、ということで来ました皆さん。最初の呪い、危険な呪い、ホップ。このね、呪いの種類もいろいろあって、まあ、危険な呪いとか、やばい呪いみたいないろいろ種類あって、なんかホップ、あこの呪いめっちゃ可愛いやん。あの、うさぎの耳が生えました。可愛いこの呪い。こんな呪いもあるんやね。これなんだ、この光みたいなやつ。お、なんだ、あ、連れ去られる。あ、待って、なんか怖い。ちょっと待って、怖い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 。待って、でも一回行ってみる。一回行ってみようか。何があるかもしんない。これがもしかして天国か。あ、なんか上から落ちてきた誰か。おお誰か落ちてきたね。上には何があるんだ。登ってる最中やけど次の呪い来るね。来ました、絶対単位。危険な呪い、このはしごのサイズを見て。なんだ、絶対単位。俺の巨大化する。うわなんか体おかしくなったんやけど。なんだこれは、バニーガール、超デブなバニーガールみたいになっちゃった。あー、なんか体が横に伸びたんやけど。こんにちは、誰か一緒に遊びたい人いる。神の呪いを受けし者みたいな感じかな。こいつが俺たちに呪いをかけてる張本人なんかな。ホップって分かった。なんかランダムでポンってなんかジャンプしちゃうんや。うわ、これなんかジャンプしちゃダメな呪いみたいな来た時にやばくない？これ。あそこにドアみたいのもあるね。これ、このドアなんだ？いけない。あか、う、なに？なんだ？新しいコース、有害な呪い。なんか来た、新しい呪い。なんかチャットするたびにこのことが含まれてる必要があります。そうだけどもあなたは全滅します。あ、間違えた！W 抜けてた。ちょっと待って、蘇生させてくれ、蘇生。さすがに蘇生させてくれ。まあ、なるほどね。さっきのは、絶対に were っていう単語を入れないといけないって感じやね。you were なんちゃらかんちゃらみたいな感じで。あの単語を入れずに、チャットしちゃうと死んじゃうって感じだな。新しいやつ来ました？小さな脳、安全な呪い。あ、これはあんまり強くない呪いって感じだな。ははははは。小さな脳ってなんだ？頭がなんか、あ呪いかかってるね、これは完全に。頭だけめっちゃちっちゃくなった。体めっちゃごついのに。なんか体が変化していく呪いが多いな、今回俺。みんな大丈夫か？俺たちはどんな呪いを受けても生き残ろう、最後まで。初音ミクいる、初音ミク。アマンガス、アマンガスプレイできるやんけど、これ。うわ、なんだ、なんかすごいやついる。新しい呪い来るよ、みんな。あと3秒後。こいつの呪いすごいことになってるぞ、腕が。逆向きの色。60秒間すべて変に見えるのになるよ。なに、60秒間すべてが変に見えるようになる。でも60秒間か、うっ、うわやばい、なにこれ。とんでもないことになってきた。俺のアイコンがなんか血の色みたいになってる。やばいやばい、こいつなんかすごい、すごい呪いかかってるやついるんやけど。すごいやついっぱいいるぞ、みんな、ほら。なんだこいつ、人間か？あ、待って、なんかあそこにもいる。呪いがすごいことになってる。あ、治った。よかったよかった。なんかさっきからさ、ここの奥にいる。何これ？これもう、人じゃなくなってるんやけど、メイドインアビス的なノリで、もう人じゃなくなっちゃんかった。もう慣れ果てみたいになっちゃったんかな、この子。見てこの呪いの量、やばくないこの子。あ、新しい呪い来た。全部見える。俺の目がかなり高い位置にあるって感じかな。なんか全て見えるよね。おお、お、なんだ、視点が引いていく。ちょっとうざいけど、まあ耐えれるかな。ちょっと目が変になるって感じやけど。うわ、なんかすごい呪いかかってる、君も。体からなんかいろんなもん生えてる。慣れ果てだ、慣れ果て。よし、じゃあこの呪いを受けた状態で簡単な OB、障害物レースみたいなのもあるんで、これちょっとやっていこうか。簡単な OB、お、いいね。ここで、これジャンプか。これジャンプやって、OK。奥になんかあんのかな。なるほどね、ここか。OK。今呪い発動されたら困るけど、ホップっていう呪いが勝手にジャンプしちゃうやつだから、あれさえなんか変なタイミングで来なければ、
大丈夫です。オッケークリア、よくやった、ありがとう。え、これ帰らないといけないの？マジか、危ない。ああいうホップがね急に出てきたら困るけど、危ない危ない、早く帰ろう。新しい呪いを我が身に宿るまでは早く帰りたい。ちょっと待って、これ何、どうやって帰るの、これこっち、なんかここ怖いんですけど、こっち、危ねえ、難しいんやけど帰りの方が。オッケー、危ねえ、新しい呪い来ました。勝利の笑顔、安全な呪い、これもあんまり強くない呪いやね。あー顔がなんかちょっと勝利の笑顔になってるんだ。これなんかハロウィンイベントもやってるみたい。マップ中のゴーストをタッチして期間限定のバッジを集めようみたいな感じのイベントもやってるみたい。今ゴーストをさっき一体見つけたね。そういえば俺、新しい呪い来ました。呪われた空、空が呪われているようだ。何、空が呪、うっ、やばい、なんだ怖い、えぐいえぐい、空がすごいことになった。え、何？なんか超巨大なやついる。ちょっとこれ空怖いな、これ。やばい、危険な呪い来た。え、can't stop moving forward。え、待って。前に歩き続けるみたいな感じかな、これ。ずっと、あ、待って、やばい、前に歩き続けちゃう。あ、待って、助けて誰か。ちょっと待って、前に歩き続ける。ちょっと待って、これどうしよう。ダメだ、これみんな操作できない。オッケーオッケー、シフトロックすれば、勝手にずっと前歩くけど、操作はできるね、これ。あ、ここにもお化けいるね。お化け取っとこう。オッケー、とりあえず集めんのは大事やからね、何事に。これでもちょっと動き続けんのうざいな。あ、待って、なんだ、高い危険な呪い来たぞ。新しい呪い来ちゃった。これ動き続けてるせいでうざすぎる。ちょっと待って、オッケーオッケー、登れた登れた。なんだこれ、新しい、あ、ちょっとジャンプしちゃった。もう、あ、待って、身長伸びた。みんな明らかに身長が伸びてる。これね、みんな一応ストアみたいなのもあって、これで自分の呪いを削除したりできるに、お金払って。ちょっとランダムな一つの呪い削除してみようか。一個できれば前のやつ、前に進み続けるってやつを、あー待って、あー背が高くなるやつ今消えたんか。ちょっとこれ、お、また新しいやつ来ちゃったの、やばい。マップの周りにあるボールに触れると全滅、ボールに触ってしまうと負けてしまうらしい。俺はこの、ちょっと待って、このね歩き続けるやつマジちょっと嫌だな。これちょっと削除したい。これ選んで削除できんのかな。これだ、ストップムービングフォワード。これさ削除できない。あ、削除できる、できる、よかった。けどちょっとその代わりちょっと1個ね削除してしまったから、自分でランダムな呪いを1つ受けよう。さっきのと引き換えにな。何でも俺はもうこれは消さないって誓うわ。有害な呪い、チャットするたびにこの言葉を振り回すって、そうなきゃまた全部、あ、エアーっていう文字をチャットするために打たないといけないって感じね。けど俺まあチャット打たなければ多分大丈夫。これはオッケー。そしてまた新しい呪いが普通に来るんよね。でチャットするたびに、あ、またオッケーオッケー、チャットするたびにユージュアルっていう、単語を入れないと俺が死んでしまうっていう感じやけど、まあ大丈夫ですこれ。じゃあみんなちょっと俺の必殺技で自分に呪いを与えるボタン、これみんなの高評価ボタンとリンクさせといたんで、俺にもっと呪いかかってほしいと思った人、高評価よろしく。やばい、みんなの高評価のせいでヘリコプターの呪いが来ました。リフトを準備する。ヘリコプターってなんだ、あなんだヘリコプター。何これ、これ何、これマジでいらない、これちょっと待って、うざすぎるこれ、なんなんこれ。あ、しかも新しい呪い来ちゃった。早すぎて怒りすぎる。トゥーファースト、わ、やばい、あ、早すぎる。ヘリコプター、あ、やばいやばい、ヘリコプターでめちゃくちゃ早いって。すごくねこれ。よかった、終わった。まあ数秒間だけって感じっぽいね、あのヘリコプターは。なんかこの青いやつ乗ってどっか行けそうやね。ここ乗っていこうか。この上は、お、なんだ、あ、この上別に何もないか、ジャンプできるってだけか。やばい、新しい乗り来た、キャットガール、ミュー、は、何、あ、ボールに俺触れちゃったんだ。俺の呪いが、みんなが高評価を押してくれたから、呪い大量に自分にかけていきたいなと思います。呪い、安全な呪い、臭い。スマッシュブラザーズトーナメントのような匂いがする。意味がわかる。スマブラみたいな臭い匂いがするらしい、俺。俺って臭い？みんな。あ、でもなんかほら、緑色の臭い匂いが漂ってきてる、これ。あ、新しい呪い、さらに普通に来た。古い、君は年を取りすぎて遅い。遅くなるのかな、足が。あ、めっちゃ足遅くなった。さらにみんなの高評価分だけ、どんどん呪いを好みに受けるよ。新しい呪い、呪われた人形、有害な呪い、あの人形は怖そうだ。あ、これだ、そこにいても大丈夫。なんか人形ゲットしてる、いつの間にか。この人形だ、これ。これが呪われた人形なんだ。なんか、あ、なんか抱きついてみた。抱きついてみた。かわいい、でも。うわマジでやめてほしい。うわ
もうやめて。うわ、しかもこれちょっと待って、俺杖持ってないと歩けなくなった。待って、やばい、危険な呪い来ちゃった。雲に触れると全滅。いや、雲には触れられないわけね。オッケーオッケー、雲あったら大丈夫、別に遠いからね。さらにみんなの高評価で絶対単位。あ、これは確かあれやね、さっきも引いたけど、さあ体がブクブクで、おお、来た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 。さらに新しい呪い、座れません。うわ、座ると死んじゃうんだ。俺杖ついたおじいちゃんやのに。座れないのは結構厳しくないか。俺は今座れないし、雲には触れない、しかも臭いし、おじいちゃんやし、呪われた人形持ってる。とんでもないやつだな。さあどんどん来た。うっ、なんだ、死の呪い、呪われた溶岩スピナーに触れると全滅。やばい、やつ来たよ。これか、待って、なんか来た。あ、溶岩スピナー、ちょっと待って待って、なんか来てる。ちょっと待って、これ、ちょっと待って、これ逃げないといけない。危ない危ない、これだ、多分このバーだ。これチャットするたびにこの、オッケーオッケー、ルールね、これが結構きつい。これをちゃんと飛び越えないといけないっていうのが結構厳しいね。これ高評価ありがとう。さらに俺は呪いを受けます。え、安全、あ、ヘリコプター来た、ヘリコプター。え、待って、やばい、これ、ちょっと待って、ヘリコプターはいいけど、これジャンプできるんかな。ヘリコプター中ってジャンプできるわ、ジャンプできる。オッケーオッケーオッケー、うざすぎるこれ。ヘリコプターマジちょっとうざいな。オッケー、しっかりとジャンプ飛び越えて、オッケー、いいよ。さらに俺は受けるぞ、呪いを。あなたが人生に頼ってる人が死亡した場合、あなたも死亡する。え、なにこれ、誰かが死んだ場合俺も死ぬの。誰かと俺命繋がっちゃった。誰だ、そこの下にいる人と俺命繋がっちゃったんやけど。絶対死なないでよこれ。どこにいるんだこの子は。新しい呪いさらに来ちゃった。話しかけるときに僕を、間違った方向に向かっています。何、話しかけるときに僕を見て、左右反転になってるわ今。右向いたら左向いちゃうね。ここ、オッケーオッケーオッケー、それだけか。オッケーオッケーオッケー、大丈夫だこれならば。さらに俺は呪いを我が身に受ける。キャットガール、メウメウ、60秒間メウになるらしい。何これ。かわいい。猫になりました皆さん、60秒間。まあ、かわいいんじゃない。あ、にゃーおーって言ってる。なんかかわいい、全然悪くないんじゃない。ほら、なんかメイド服みたいな着てる。新しいやつ来た。逆向きの色、60秒間すべて、あー、なにほらない、これあれか、色が変になるやつか。まあ、この程度の呪いは俺は全く気にならない。さらに濃い新しい呪い、ホップアップ。画面が覆われる前に迷惑な広告を閉じよう。広告がどんどん出てくるっていう呪い。あ、やばい、めっちゃ広告出てくる。うぜえ、俺はこの世の呪いすべてを引き継ぐぞ。あ、また色変なやつだ。あ、ちょっと待って、これ広告ずっと出てくるんやけど、何これ。なんか美味しくてリフレッシュできますっていう、なんかコカ・コーラみたいな CM 来た。あ、新しいのが来た。さらに家なし。あ、俺の家がなくなっちゃったんだ。てか俺もともと家あったの。え、お化け、安全な呪い、これで他のプレイ、やばいやばい、ちょっと待って、アバラガプレイヤー衝突することができなくなり半透明になる。あ、なるほどね、体が半透明になるんや。変な広告めっちゃ出てくる。ホップ、あ、ホップはこれあれだな、ジャンプできるってやつだな。大したことない呪いよそれは。その程度の呪いで俺を止めれると思うなよ。あーっと、新しい呪い、あん、呪われた空。あ、これは呪われた空だな。これはさっきの空が赤くなるってやつかな。やばいやばいやばい、ちょ待って、なんかなんだこれは。また新しい広告来た。さらに新しい、うわ、何、死の呪い来た。デザートドウィン、デザートってなんだ。あ、何これ、これ、これ以上奥に行けないんだ。やばい、行動制限された俺。うわ、やばい、何、新しい呪い来た。喉が渇いた、水分補給し続け、飲み続けなければいけない、さもなければ全滅。喉渇くゲージみたいなの出た。で、これを飲むと水分補給できると。あー、なるほど、これで水分補給どんどんしていかないと俺死んじゃうんだ。ちょっとそんなことより、これ、あの、範囲制限されてんのがめっちゃきつい、これ。で、たまにはこれ水飲んで、水飲んでから、杖を持ってかないと俺歩けないんよね。これおじいちゃんやから俺。すごい体になってきたぞ、俺。広告出てくるし。みんなの高評価の分だけ俺はどんどん押していくよ。さらに新しい呪いゲット。センチュリーっていう言葉をチャットするときに打たないといけないって感じやね。さらに新しい呪い。え、視野が狭くなる危険な呪い来ました。視野が、ああ待って、めっちゃ視野狭い。あ、でもこれ、遠くにできるぞ視野。まあ、ちょっと画角が変になってるけど、そんなに変な感じじゃないから、まあ、よかった。怖いやついるんやけど。とんでもないやついるんやけど、こいつ誰だ。すごい呪いになってるな。慣れ果てがすごいぞこれ。俺と命つながってるやつがなんか上空に飛んでる。あ、まあ猫ちゃん現れた。どこ行ったんやろ。あ、降りてきた降りてきた降りてきた。俺と命つながってる子、危険、空中を歩く透明なベースプレート、なんか床が透明になった。やばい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 、もう世界がもうもうすごい呪いだ。真っ赤になってるし、なんかコーラの CM 広告流れるし、とんでもない化け物みたいなもん上にいるし。すごい、あ、バーニング、やっぱ火事だ。新しい呪いで燃えました皆さん体が。
ということで皆さん、とんでもない世界になってしまいました。呪われすぎて見て、こんなに呪いついてんのやばくない？最後にみんなに絶対に高評価とチャンネル登録をしてしまう呪いをかけておいたんで、高評価もよろしく。ということでまた明日、バイバイ。